君に僕の故郷を案内できるなんて光栄だな。キョロキョロとして物珍しいかい？それとも早速愛を探し始めたのかな？そうだとも。ここは翼人の国だ。特に今はにぎわう時期で、狭い道ですれ違う時は大変だよ。ああ、なんといっても初代アルビトロ王の生誕を記念する祝祭だからね。ちょっとマスターちゃん、そいつとばっかり喋ってさ、僕のこと忘れてない？ならいいよ。祝祭ね。休みなら家でゴロゴロしてりゃいいのに。人間ってのは何かと騒ぎてえ生き物だよな。つうか、休みに騒いでたら疲れねえか？そういうのポンコツテントって言うんじゃねえの？はあ、そういうもんかね。今にも愛が生まれそうな感じがするだろう。ぜひ君も愛を見つけて。ダメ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 、マスターちゃんの愛は僕のものなんだから。ねえマスターちゃん、今すぐ僕とデートしようね。マスターちゃんがそう言うなら。でも後で絶対絶対絶対デートしてよね。それじゃ休暇を満喫してもらうために、改めてアルビトロについて簡単に説明しようか。僕の故郷であるこの国は、さっきも言った通り翼を持つ人たちが住んでる国なんだ。とはいえ国と呼ぶには面積は狭いし、人口も少ないんだけどね。さすがだね、その通りだよ。司法機関？簡単に言うと、罪を犯してしまった人たちの審判を行って、法のもとに裁きを下す組織のことだね。だから国としてはちょっと硬いイメージがあるんだけど、景色は綺麗だし、何より静かで落ち着いてる。きっと休暇の間、有意義な時間を過ごせるんじゃないかな。予定通り5日後からシュバル教会の老朽化による全面工事が行われる。その間は教会への出入りは禁止となる。改めて皆に周知を頼むよ。承知しました。それにしても今回は随分と思い切ったね、アレックス。そうだね、もちろん全員というわけにはいかないが、新年を迎える前にゆっくりと静養してほしい。この1年はとにかく多忙だった。
皆気を張ってきただろうからね。僕は何よりアレックスが休むということが嬉しいよ。彼女に進言されてね。休めるなら休んだ方がいい。上の立場の者が休んだ方が部下たちも気兼ねなく休むことができると。出過ぎた真似なんかじゃないさ。君の言葉に納得したから私も休暇を申請したんだ。それに自分では気づかないうちに疲労を溜め込んでいることもある。今後の職務で冷静な判断を下せるよう私も一度ゆっくり休むよ。とはいえこんなに長く休みがあると何をしようか迷ってしまうけれどね。だったらみんなで僕の故郷に来ないかい？ハリエットの故郷って確か審判の国アルビトロだったよね。うん、実はちょうど休暇の初日から初代の国王様の生誕祭が行われるんだ。誕生日の当日と前日を祝うものなんだけど、つつましくも温かな楽しい祝祭なんだよ。それに今は雪が降る時期、特別な催しに美しい雪景色、恋にときめく予感がしないかい？恋はどうだろうね。まったく今日は最高の一日だったぜ。たった今羽野郎から妙な話を聞くまではな。ん？僕？お前以外に誰がいる？いつもいつも愛だ恋だとほざきやがって、鳥肌が立っちまうってもんだぜ。どうして毛嫌いするんだい？愛も恋も素晴らしいものだよ。残念で仕方ねえぜ、お前のその頭がな。悲しいね。けれど心配無用だよ。彼にも僕がいつか愛の尊さを説いてみせるから。それでどうだいエミリオ、一緒にアルビトロへ行かないかい？お誘いは嬉しいけどごめんね。今から僕はしばらく任務に就く予定なんだ。多分休暇にもかかっちゃうと思う。アレックスに安心してたら君が飛んだ伏兵だったか。伏兵ってそれは例の捕獲任務だね。はい、あ、先に言っておきますけど団長が気になさる必要はありませんよ。僕の腕を見込んで依頼されたものですし、任務が終わり次第僕も休暇に入りますから。わかった、今回は君の言葉に甘えるとする。ありがとう。はあ、
そういうことなら仕方ないね。アレックス、君はどうだい？そうだね、私は参加させてもらおうかな。おお！ただ、私もこなしておきたい事務仕事があるんだ。遅れての合流になるけど、いいかい？それは構わないけど、君、やっぱり働くんじゃないか。だが、1週間もかかる量じゃないよ。ありがとう。気持ちだけ受け取らせてもらうよ。せっかくだから、君は初日から参加しておいで。様々な国で知見を深めることもギルドキーパーの業務に役立つだろうからね。僕も行く。エミリオがいない間にマスターちゃんとデートするんだ。ファーズ、彼女を困らせたらダメだよ。エミリオに言われなくても分かってるから。おいアレックス、話聞いてたけどよ、事務仕事とかやんなら休みじゃねえだろうが。何も考えずにパーッと楽しむのがいいんじゃね。見てて息苦しくなるわ。存分に楽しむために終えておきたいんだ。気になってしまって逆効果になるからね。はあ、さすがの騎士団長様だな。このいけすかない声。アレックス、もう仕事を終えてきたのかい？それより、なんでエミリオがここに？それはね。あ、そうか。愛の力が二人をここに導いたんだね。愛かどうかはわからないが、運はいいようだね。実は僕の仕事は天の国エンゼで罪人の捕縛を補佐することだったんだ。捕まえてそれで終了のはずだったんだけど、流れで護送も手伝うことになって。なるほど。天の国の罪人は審判の国で裁かれる。それで君もここに来たというわけか。団長に会えたのは偶然だったけどね。私は夜明け前にアルビトロに入国していてね、仮眠を取った後で君たちに連絡しようと思ったのだが。こんな時間でも護送が行われているのか。さすがは審判の国といったところだ。ん？あれは？
団長。エミリオ、君もアルビトロに？ええ、危険な罪人だったので捕獲だけではなく護送まで補佐を引き受けることになりまして、たった今引き渡しを終えたところです。そうか、ご苦労だった。予定より随分と早く終わったようだが、このまま帰るのかい？みんなが良ければ僕も一緒に祝祭に参加させてもらおうかと思っています。それはいい、ハリエットも彼女も喜ぶだろう。やはり気にはなっていたんだ。普段から皆を率いている君は特に休んでもらいたい対象だからね。ありがとうございます。ならここで団長と会えたのは何かの導きかもしれませんね。何かか、ハリエットはきっと愛の導きとでも言うだろうな。想像できますね。その夜は宿で体を休めて、君たちに連絡を取ろうとしていたところ偶然見つけたというわけさ。おお、すげえ、ハリエットの反応までドンピシャ。愛以外の何者でもないね。ちょっとマスターちゃん、僕以外のやつをじっと見ないでよ。さすがに休暇を過ごすのに騎士の格好はと思ってね。急に見繕ったものだけどおかしくない？新鮮といえば君こそだ。とても可愛らしいよ。おーおー、さらっと言ってくれるよな。もうやっぱり二人だけが良かった。まずごめんね。嫌な笑顔。うん、こっちの方が楽しそうだったから。ふう、マスターちゃんが嬉しそうだからまあいてもいいけどさ、デートの邪魔はしないでよ。デート、解き上がったか。何？まさか君もマスターちゃんとデートしたいとか言わないよね？おいおい、勘違いしてもらっちゃ困るぜ。そんなもんに興味はねえ。興味ねえどころか、丸めて捨ててやりてえよ。ああ、ここには獲物がわんさかいそうだからな。この辺りは
いろいろと可愛らしい雑貨が多いなと思ってね。そういうわけじゃないんだけど、ちょっと目を引いただけだよ。ほら、他にもいろいろあるみたいだから行こうか。それはきっと初代王の人柄がなせる技さ。彼はとにかく愛が深い人として有名でね。妃を愛し、子を愛し、臣下、友人、そして民を愛した王だったって言われてるんだ。国民たちもみんなそんな初代王を敬愛してて、こうして彼の誕生日を毎年盛大に祝うんだよ。時が経っても深く慕われる。本当にいい王だったんだろうね。うん、彼は記念日なんかに贈り物をするのも好きでね。家族だけでなく民へもたくさんの贈り物をしたんだ。その贈り物には直筆のメッセージカードが添えられるのが常で、それに倣って人々がささやかな贈り物をし合うのが習わしになってるんだよ。いちいち直筆のメッセージをつけるとか、王様暇人かよ。あと何よりも欠かせないのは前日から当日の夜まで続くホームパーティーだね。今日の夜に行われるキャンドル流しもすごく綺麗なんだ。ぜひみんなにも見てほしいな。あ、マスターちゃん、そのキャンドル流し絶対一緒に行こう。パーズ、行くならみんなでだよ。やれやれ、どいつもこいつものんきなもんだぜ。やれやれ、どいつもこいつものんきなもんだぜ。静かにしろ、俺は今狙ってんだ。ねえマスターちゃん、キッドなんて見てないで僕に構ってよ。腕がなまったか。こんな近距離で狙い通り当てられねえとは。危ないよ。町の人たちに変わった様子はない。銃声が聞こえたのは我々だけのようだな。キッド、一体何をしたんだい？すぐにわかるさ。あそこのベンチにいる男女を見てろ。
何？喧嘩？急に男の人が怒り始めたように見えたけど。俺の持つ銃の効果だ。こいつで撃たれると目の前にいた相手が恋愛対象だった場合、その相手のことが嫌いになるのさ。変わった力だね。変わったっつうか、なんて、なんて恐ろしい銃なんだ。いや、くだらなくね。きっと君は愛を育む恋人同士を別れさせようっていうのかい。親切心だぜ、羽野郎。恋愛なんてくだらねえ感情は消えちまった方が世のため人のためさ。愛する気持ちはくだらなくないし、生きていく上で必要なものだよ。どう、こうしちゃいられない。彼らを仲裁しないと。お前は悪くねえのに、主人ってのも大変だよな。さあね、仮に知ってたとして教える義理はねえな。正気に戻ったみたいだね。チッ、当たりどころが悪かったな。また誰かを撃つような真似はしないだろうね。そいつは俺の勝手だろうと言いたいところだが、無駄弾は撃たない主義でね。そもそもこの銃は一日に撃てる弾数に限りがあるのさ。悪いな、守れない約束はしないって決めてるのさ。愛は素晴らしいのに、どうしてそんなに嫌悪するんだい。逆に聞くぜ、愛なんてくだらねえもんをどうしてそんなに尊ぶ。人は誰かを思うことで豊かになれる。こんなに素晴らしいもの他にないじゃないか。ヘドが出るな。今は分からなくても、いつかキッドにも愛の素晴らしさが分かる日が来るはずだよ。ふそんな日は未来永劫訪れねえよ。僕がきっと解いてみせる。ハリエットにデートにぴったりの場所を聞いたら教えてくれたんだ。恋人同士で訪れると
永遠に結ばれるって言い伝えがあるんだって。僕たちも周りから見たら恋人同士に見えるかな。当然見えるよね。でもさ、エミリオンがついてこなかったの意外だよね。おかげでマスターちゃんを独り占めできるからいいんだけど。マスターちゃん、デートするって約束したよね。いつになったらしてくれるの？もう待てないよ。ここからは一度自由行動にしようか。わ、気が利くじゃん。さすが団長だね。おう、俺は別に何でもいいぜ。その辺ブラブラしてっから。イリオ、私と一緒にアルビトロについて見聞を深めに行かないかい？うげ、勘弁してくれよ。きっと早速僕が愛の素晴らしさについて語ってあげよう。後悔するぜ羽野郎。その努力は徒労に終わるだろうからな。エミリオは絶対ついてこないでよね。わかったよマズ。僕も少し探し物があるから一人で回ることにするよ。まずに困るようなら呼んでね。すぐ駆けつけるから。そんなことにはならないから。大丈夫？寒い？じゃあさっきのところに戻って温かい飲み物を買おう。マスターちゃんが風邪なんてひいたら大変だもん。よかった。まだ待ち合わせまで時間もあるし、次は。て、ぎ。ああ、二人とも奇遇だね。僕はこれっぽっちも会いたくなかった。いや、実は大体決まってるんだけどね。ちょっと前に回転に行ったサイラスからお土産をもらったんだ。だから何か返した方がいいかと思って好きそうなものを見繕っていたんだよ。僕も真っ先にそれが浮かんだんだけど。でも壺は自室に入りきらなくて実家の倉庫にもあふれ返っているありさまだから。昔は読書が好きだったし
ブックカバーにしようと思って。マスターちゃんもこう言ってるし、さっさと買えば。デザインで迷ってしまって。二人はどれがいいと思う？二人ともありがとう。ちょっと買ってくるよ。お待たせ。はい、これ。何このグミ。アドバイスをくれたお礼だよ。よかったら受け取って。キザエミリオってそういうところほんとムカつく。ていうか何自然についてきてるわけ。僕とマスターちゃんの二人っきりだったのに。まずこそどうして当然のように手をつないでいるのかな。だってデート中だもん。なるほど、ちょっと失礼するね。そろそろ僕も仲間に入れてほしくなっちゃって。今日のところはこれで僕もファズも彼女も幸せって感じでどう？な、マスターちゃんと手をつなぐのは僕だけで十分だから。エミリオは手を離して。お待たせしました。おかえりと、おや、三人仲良く手をつないで帰ってくるなんて、君たちの間に愛が生まれたんだね。素晴らしいな。愛が生まれたのは僕とマスターちゃんだけで、エミリオはこれっぽっちも関係ありません。どいつもこいつも虫ずが走る。ち、黒妖精に俺の銃は効かねえからな。愛な、よくわからねえけどおめでとうさん。別にアレックスと適当にフラフラして適当に飯食ってた。焼きソーセージってのがうまかったぜ。ソーセージも良かったけど、私としては見学した聖堂の歴史が興味深かったかな。そうそう、こんな感じでさ、学ぼうとするアレックス対食べろうとする俺みたいな。俺はまるで生き地獄だったぜ。愛だの恋だのってくだらねえ話を聞かされ続けたんだからな。どれだけ追っ払ってもついてきやがって。意味のねえおせっかいはその辺の犬にでも食わせとけよ。そうはいかないよ。きっと君に愛の良さを認めてもらうまで僕は。
みんな、休暇は一時中断だ。はい。おお、すげえ。あいつ空に逃げやがった。男が3人も殺気出して待ち伏せしてたら当然だと思うけど。エミリオ、行けるな。もちろんです。ま、別にいいけど。マスターちゃんのお願いだから特別ね。行きます。ああ、来い。いいね。あとは僕に任せて。アリエット、ナイスキャッチ。エミリオこそ、まるで翼が生えてるかのような素晴らしい跳躍だったよ。バカ力すぎじゃね？俺の憑依とかいらねえだろ。力を発揮できたのは君のおかげだ、イリオ。協力に感謝する。ファゾもありがとう。君の力がなければあそこまで届かなかったよ。別にエミリオのためじゃないし、マスターちゃんのためだし。あなたもよくできていたと思うよ。君が火の打ち所がないタイミングで黒妖精を憑依させてくれたから、時間のロスなく彼を終えた。やはり君ももう立派なシュバリエの仲間だね。ちょっと君たち、僕のこと忘れてない？残念だったな、羽野郎。今回お前は完全に脇役。忘れられても仕方ねえさ。愛だの恋だのほざいてるからそうなるんだよ。ハリエットの待機位置は万が一エミリオの攻撃を避けられた際にも対処できる場所だった。視野が広く機動力が高い彼がいるからこそ、私たちも思い切った攻撃ができたんだよ。チッ。頭を上げてください。私たちは騎士として使命を果たしたまでです。
って、父様。みんな、ようこそ我が家へ。ハリエットっていわゆる御曹司。猫は日向に寄らないってやつだな。僕分かった。人は見かけによらないだ。そうそう、それそれ。それは褒めてくれてるのかな。ガテンが言ったぜ。愛は素晴らしいなんて世間知らずの坊ちゃんのたわごとだ。説明しただろ、生誕祭にホームパーティーは欠かせないって。僕の家でもこうして親戚や友人を招待して盛大にお祝いしてるんだよ。久しぶり。ここにいるみんなは僕の自慢の同僚たちだよ。ありがとうございます。はあ、僕は幸か不幸か生まれてこの方、ずっとこの体さ。んだよお前、そんな山盛りに料理盛るとかよっぽど腹減ってたんだな。彼女は皆の分もと気を使ってくれているんだよ。君一人に任せてしまい申し訳ないね。手伝おう。マジレスされなくても分かってるっつーの。ほら持ってる皿貸せよ。ところで突然のお招きだったが楽しめているかい？ああ、ハリエットの成果のことは聞いていたからね。想像以上に大きな屋敷ではあったが。つうかさ、翼人って全員漏れなくフレンドリーなのか？明らかに普通じゃねえ俺たち黒妖精相手でも気にした様子がないっつうか。こういうの落ち着かねえんだよな。これじゃまるで海底のタコだぜ。借りてきた猫か。
こちらこそ、普段から彼には世話になっています。そのようにおっしゃっていただき、光栄です。心配には及ばないよ。ありがとう。とはいえ、君が心配してくれるのは良好だ。大丈夫じゃないことにするのもいいかもしれないね。おや、私は何かおかしなことを言ってしまったかい？冗談か。本気だと言ったら君はどうする？おい、俺がいること忘れてイチャついてんじゃねえぞ。だとよ。残念だったな、アレックス。ああ、まったくだ。こちらに。おい、おっさん。足元フラフラして酔っ払いすぎじゃね？あんま酒飲みすぎんなよ。お前も気をつけろよ。アレックスが引っ張んなきゃぶつかってたぞ。どういたしまして。だが礼には及ばない。君を守るのは私にとって当然のことだ。マスターちゃん、助けて！いっぱい食べさせられる！ファズは人気者だね。はい、改めてお招きいただきありがとうございました。ん？どうしたの、父様？ちょっとちょっと、そんな一度に聞かれても答えられないって。あとみんなの前で少し恥ずかしいよ。宿を取ってるから今日は泊まれないけど、ギルドホームへ帰る前にまた改めて顔を出すから。いろいろ心配してくれるのは嬉しいけどさ、僕だってもう子供じゃないんだから大丈夫だよ。
僕には信頼できる頼れる仲間もいるからね。一つ心配事があるとすれば、みんな職務に励みすぎて恋が生まれづらいことくらいかな。けどそれこそが僕の使命だ。きっと愛深き騎士団にしてみせるよ。ご家族の心配は分かります。身の危険を伴う職ですから。もちろん緊張感は必要ですが、ハリエッタの明るさにみんないつも励まされていますよ。それにハリエッタの弓の腕は紛れもなく一流です。叶うものはなかなかいません。他にもシュバリエには背中を預けられる強い仲間が多く揃っているので大丈夫です。ええ、エミリオを筆頭として他に太陽騎士が3名、月騎士が1名、彼らを慕う大勢の騎士たち、ハリエットも含め皆かけがえのない仲間です。もちろんです。こちらこそ。ちょっと父様、恥ずかしいからやめてよ。なあキッド、これもお前の嫌いな愛じゃね？打たなくていいのかよ。分かってねえなイディオ、俺がダメなのは恋愛だ。親子の愛とかは対象外なんだよ。意味わかんない。わかんねえ方が幸せかもな、あの羽野郎みてえにさ。提案だよ父様、時間もちょうどいいしね。今日の夜に行われるキャンドル流しもすごく綺麗なんだ。ぜひみんなにも見てほしいな。うん、キャンドルに火を灯して初代王に叶えてほしい願いを込めて川に流すんだ。君とファズは橋の上から見たんじゃないかな。あの川だよ。我が家では毎年キャンドルを手作りしてるんだ。みんなでやったらきっと楽しいよ。ねえ父様、材料は倉庫にあるよね。ああ、あとキッチンも借りていい？ありがとう父様。いや、いいご家族だなと思ってね。うん、そうだね。
そういうわけじゃないよ。大丈夫。ただ少し父のことを思い出していてね。いや、僕が家に帰ったとして喜んでもらえるかどうか。僕は家族の誰とも血縁関係がないからね。いや、僕が家に帰ったとして喜んでもらえるかどうか。僕は家族の誰とも血縁関係がないからね。父とも母とも、サイラスとも、僕はあの家の誰とも血がつながっていないんだ。いや、大丈夫。むしろ気を使わせてしまってごめんね。あなたにだけは変にごまかしたくなかった。でも、このことは騎士団の誰にも伝えていないんだ。サイラス本人すらこのことは知らない。いろいろ事情があってね。彼は今もまだ僕を血を分けた双子の兄弟だと思っている。どこから話が漏れるかわからないし、他の誰にも言わないで。僕とあなたの二人だけの秘密だよ。うん、よろしくね。いつかちゃんと話すよ。今は祝祭を目いっぱい楽しもう。あんまり遅いとみんな心配するだろうしね。さあ、必要な材料も揃ったことだし、キャンドル作りを始めようか。手順は僕が教えるから。大事なのは願いと、そして愛を込めることだ。さて、説明は以上だよ。早速やってみよう。おお、マスターちゃんのキャンドルの形かわいい。僕もお揃いにしようっと。アレックスは形も色もドシンプルだな。イディオのそれは人の手だろうか。なかなか芸術的だね。星なんだわ一応。悪かったな。
冗談だよ。今のは絶対ちげえだろ。みんな願いを込めるのも忘れずにね。この世界が、特に僕の周りがたくさんの愛で溢れますように。ハリエットらしいね。よし羽野郎、お前の言う通り俺も真摯に願いを込めるとするぜ。この世界にあふれる恋人たちの愛が一つでも多く壊れますようにってな。絶対ダメだよ。僕はマスターちゃんとずっとずっとずっと一緒にいられますように。僕もだよ。いい思い出ができるといいな。ねえマスターちゃん、僕が一番そばにいるから一緒にキャンドルを見ようね。やっぱ俺には理解できねえわ。この祭りって別にずっと続くわけでもねえんだろ。一年にたった一日だか二日だかやるだけでさ。なのにわざわざ店出したりキャンドルを手作りしてよ。そこまでの労力をかける人間やべえな。実際にキャンドル流しを見たらやってよかったって気持ちになるんじゃないかな。きらめくキャンドルの明かり、それを寄り添って眺める恋人たち、あの時間は本当に素晴らしくロマンチックで、そこかしこから愛の気配が漂ってくるからね。俺の銃が火を吹きそうだな。はあ、楽しみだぜ。そんなことはさせないよ、きっと。昼間も美しかったが、夜はまた幻想的だね。うん、キャンドル流しの前にみんなに夜の市場を見てもらいたかったんだ。みんなの笑顔と白い雪が装飾の明かりに照り輝いて、とっても幸せな雰囲気に包まれる。普段は厳かなアルビトロだからこそ、僕には一層特別な時間に感じられてね。キャンドル流しまでまだ時間はあるし、少し歩いて回ろうか。きっと先に言っておくよ、恋人たちの邪魔は絶対にダメだからね。お前は俺のなんだ。他人の言うことを素直に聞く義理はねえ。そうだろ。つーか、ここ寒すぎなんだけど、このまま突っ立ってたらマジ凍るわ。日が落ちてだいぶ気温が下がったよね。まずは温かい飲み物でも買おうか。
もちろんだよ。さあ僕についてきて。こういう体質でね、どうにもできねえのさ。あれだ、ああいうのを見ると羽が勝手に抜け落ちちまう。アレルギーみたいなもんだ。本当なら今すぐにでもあいつら全員に弾をぶち込みたいところだが、焦るな。言っただろう、銃の弾数には限りがあるって。全部打ち切った後にラスボス登場ってのはお約束だからな。ピンチの時こそ今まで以上に頭のいかれたカップルに出会っちまうに決まってる。お断りだね。俺の預かり知らぬところに仲睦まじい恋人同士がいるのもノーサンキューだからな。考えてみろ、もし部屋の中に嫌いな虫が出たら始末するまで目を離せねえだろう。逃げられて居場所がわからなくなる。そんな想像しただけでヘドが出るぜ。それにだ、俺は絶対に恋愛を認めない。だがこの生誕祭とやらはそれだけじゃねえみたいだからな。家族愛や友愛、そういった絆であれば一概に否定はしねえさ。もしそんなことがあれば空からキャンディーが降ってくるぜ。あんたの言うことこそ突飛で笑っちまう。そりゃ一体どんな時だ。いや、羽が抜けすぎてちょっと狂っちまっただけだ。昼間マスターちゃんとデートした時もこの橋に来たんだ。すっごく楽しかったよね。いいな、
僕も行けたらよかったんだけど。いいの？じゃあそうしようか。ダメだからね、絶対。おや、見てごらん、もう始まっているようだよ。見事だろう。昼間はもちろんだけど、ここは夜も絶好のデートスポットなんだ。ああ、言葉にならないよ。ふーん、キャンドル作ってた時はピンとこなかったけど、綺麗じゃん。ああ、そうだとも。ご先祖様たちへの思いや、この国への思い、個々人の愛にまつわる願いも全部、あの日が初代王のもとに運んでくれるのさ。やっぱ思うけど、王様大変じゃね？いやまあ、叶えてくれるんなら万々歳だけどよ。ああ、人間ってのは本当に欲深いもんだぜ。星の数ほどもありそうな願いを他人に、しかも個人に叶えさせようなんてな。確かにその通りかもしれないけれど、初代王はきっと笑って自分たちの願いを聞いてくれる。そう信じられるからこそこの風習が続いてるんだ。もちろんただ頼るだけじゃない。日頃から懸命に、経験に生きたご褒美として願いが叶えてもらえるなら素敵な信仰だと僕は思うな。いや、なんつうか、最初はさ、なんでみんなこんな意味ねえこと頑張んだって思ってたんだけど、なんか俺も胸のあたりがふわふわするっつうか。でもこれもう会えないやつの誕生日なんだぜ。メロンに無駄なしっつうか、そんなのマジで意味ねえって思うのに。なあ、それだ。まあ言い方はともかく、なんかムズムズすんだよ。本当にさ、無駄なことに一生懸命になるとか、バカみてえなのにな。今イディオのその感情に無理に名前をつける必要はないんじゃないかな。天下の騎士団長様が盗み聞きかよ。趣味悪いな。話が聞こえてしまってね。気を悪くしたならすまない。別にいいけど。で、なんだって？
今までに価値を感じなかったことに対して君の中で変化が起こっている。その戸惑いを無理に受け入れようとしたり払おうとしたりしなくてもいいと私は思うよ。ゆっくりと向き合っていけばいいさ。生きていれば変化は起こるものだからね。それは人間もきっと妖精も同じだ。ま、俺バカだし難しいこととか考えてもよくわかんねえから、お前が言うならそうかもしんねえな。みんな、火の準備は OK だね。キャンドルを流すときは願いを込めるのを忘れずに。というわけで、改めて世界がたくさんの美しい愛で満たされますように。僕の願いは一つだけ、マスターちゃんとずっと一緒にいられますように。一つでも多くの恋を打ち抜き壊す、そいつが俺の願いだ。世界の平和と安寧を祈って。クソがつくほど真面目だな。俺はなんか毎日楽しく過ごせますように。そうだね。あなたは？あなたらしいね。僕はどうか大事な居場所を守ることのできる力をお与えください。用は済んだし、さっさと戻ろうぜ。ああ、先ほどより人が増えてきたようだしね。ふん、確かにこの賑わいじゃ、ゆっくりと楽しむのはなかなか難しそう。あ、そうだ、いいことを思いついた。ふん、確かにこのにぎわいじゃ、ゆっくりと楽しむのはなかなか難しそう。あ、そうだ、いいことを思いついた。どうせならもっと景色のいいところでアルビトロの夜景をゆっくり堪能しない？空から見るアルビトロの景色もまた格別じゃない？大丈夫大丈夫。普段彼らのやってる稽古の方が100倍は辛いよ。
お礼を言うのは僕の方さ。ありがとう。うん、君には本当に感謝してもしきれないよ。アルビトロに来てくれたことはもちろんだけど、君がいてくれたおかげでアレックスやエミリオの穏やかな表情が見られた。そうだよ、ホームパーティーで君と料理を堪能するアレックスは騎士たちには見せない柔らかい表情をしてたし、君と寄り添ってキャンドルを流すエミリオも作り物じゃなく自然と微笑んでるように見えた。僕が愛の気配を見逃すわけがないだろう。彼らのあんな顔を見たのはもしかしたら初めてかもしれないね。もちろん僕も君がいたからいつも以上に生誕祭を楽しむことができた。だから君に心からの感謝を。どういたしまして。さあ、てっぺんが見えてきたよ。はい、到着。雪で滑るかもしれないから足元に気をつけて。圧巻だろう。まさに秘密の場所さ。多分アレックスたちが着くまでもう少しかかる。寒ければ僕の翼の内側に。待たせたね。って早いね。寒いところで待たせるのは忍びないし、団長と二人だったから早めのペースで来たよ。これも日頃の鍛錬の成果かな。はあ、涼しい顔で余裕ぶっこいて、やだやだ。マスターちゃんの前だからってカッコつけてるだけじゃないの。水鳥は優雅に水面に浮かんでるように見えて絶えず水かきを動かしてる、そういうことだろ。ああ、芋のネギ焼きってやつか。それなんか美味しそうだね。カモの水かきかな。人知れず苦労があるものって例えだよ。マスターちゃん、どうでもいい話は放っておいて一緒に夜景見ようよ。あれ、僕たちがキャンドルを流した川だよね。キラキラしてて綺麗。ここから見るとまるで川そのものが光り輝いているようだ。ねえねえ、
僕の家はどこでしょうゲームしない？見つけられた人にはホットココアをご馳走するよ。僕が絶対一番に見つけるんだ。ココアはマスターちゃんと一緒に飲む。本当だ。え、クソ寒いと思ったら。おい、イディオ、俺で暖を取るな。ハリエットにでもくっついてろ。いいよ、遠慮なくおいで。僕の羽は毎日お手入れバッチリだから、ふかふかだよ。話すほどのことではないんだけど、ここにサイラスもいたらよかったかもって思ってたんだ。ちょっと前に回転に行ったサイラスからお土産をもらったんだ。だから何か返した方がいいかと思って、好きそうなものを見繕っていたんだよ。父とも母とも、サイラスとも、僕はあの家の誰とも血がつながっていないんだ。そうかもしれない。サイラスが喜んでくれるといいね。で、団長様は何しみじみしてたんだ？どの国でも思うことだが、平和の尊さを感じていたんだ。今回の祝祭で見られた民の幸福そうな笑顔は、平和があってこそ実現できるものだと。やはり私は人々が幸せに生きるための礎としてありたいと、改めてそう思っていた。はあ、出た出た、完全に職業病だろ。休みの時まで世界平和なんて大それたこと考えてるとか。そうかもしれないね。だが今回休暇を取れたことで、心に余裕が持てた気がするよ。ハリエット、みんな、特別な時間をありがとう。この時間が君の糧になったなら、提案した甲斐があったというものだよ。僕もこうしてみんなで過ごせたことが本当に嬉しい。黒妖精たちもいてくれたから、すごく賑やかだったし。そうだ、来年も来ようよ。今度はサイラスも一緒にさ。うん、そうだね。マスターちゃんが参加するなら僕もする。もっと二人っきりでデートしたいもん。街に恋人同士があふれる機会を見過ごすわけにはいかねえ。であれば、来年までに僕がキッドに恋愛の素晴らしさを教えてあげないとだね。
もはや聞き飽きたぜ、浮かれた羽野郎が。